はい、今回はね、ワイヤレスマイクのご紹介ということで、こちら、ブリンクミーというワイヤレスカメラになるんですけども、ワイヤレスカメラのこちらのスペックなどももちろん説明していくんですけども、ガジェット系の YouTuber さんなどが詳しく説明されていますので、僕の方では説明もしながら、ワイヤレスマイクはなぜ必要なのか。で、僕もかれこれ約3年間 YouTube をやらせてもらってるんですけど、ワイヤレスマイクを取り入れたのがね、1年半ぐらい。初めから買っといたらよかったなって思ってるぐらいワイヤレスマイクっていうのはすごい優秀です。あまり僕と同じようにね、詳しくない方も多いと思います。そういうね、デジタル機器に。僕も本業は電気工事の方で、ちょっと YouTube もやってみようかなって始めたぐらいなので、カメラとかマイクの知識もないまま、なんかワイヤレスマイクは難しそうやから、かなと思ってたんですけど、1年半ぐらいで使い出してから、なんでこんなもの、便利なものを使わなかったんだっていうぐらい感動してるんで、これの説明と一緒にワイヤレスマイクの検討に迷ってる方とか、絶対これがいい、これを買えというわけじゃないんですけども、いろんなタイプあるんでね、そこは選んでいったらいいと思うんですけど、僕が使いやすかったのが、これだったので、ちょっと紹介していきます。開封していこうと思います。ちなみに今はiPhone、僕ずっと iPhone で撮ってるんですけど、ワイヤレスマイクをつけずにやっているので、後でね、こちらのワイヤレスマイクをつけてからもう撮影するので、比較してみてください。箱がこういう形になってまして、ちょっとね、もう使ってるので開けてるんですけど、箱の中にもう1個箱が入ってます。こちらのカバン的なものと、ここに説明書とかですね、説明書関係が入っております。そしたら本体の方開けていきます。でね、このサラモニックね、面白いんですよ。斬新で。そこもね、何が面白いのかも伝えていきますね。これが言ったら本体です。で、これカチャンと、ここでカチャンとくっつくようになってます。これがレシーバー、子機ですね。で、これが本体。これを iPhone であったりカメラの上部につけて、こいつから電波がこれに飛んでって感じですね。そしたら iPhone バージョンでやってみます。iPhone で撮影するバージョンで、僕いつもスタビライザーを使ってるんですけども、iPhone でね、今回は分かりやすくと言いますか、よく売ってるスタビライザーじゃないタイプにこれがもともとついてるので、これをくるくるつけて、そしてこれですね、これもついてます。これをここにね、ポコンとするとこがあるんで、ここにつけて、でこの本体、これがマグネットで、この四角いとことマグネットをこう合わせてもらって、でこの表示がね見えるようにここで調整できるので、こういう風にして iPhone をこう挟みます。そしてこの iPhone と接続するケーブルを iPhone に挿して、このマークですね、ここに挿すと。でこのねヘッドホンのマークのとこは何なのかというと、モデリングといって、実際に撮ってる時の音を自分の耳にヘッドホンをつけて、こういう風に今撮れてますよみたいなのを聞きながらできるみたいです。でここも手で触れるようになってますので、今マイク1とマイク2がどんな状態なのか、これ今マイク1になるんですけど、左側ですね、こういう風にねマイク1反応してるよみたいな感じで、僕今マイクに向かって喋ってます。こういう風に反応してるか見れるんで、こういうワイヤレスマイクは後々取れてなかったとかね、そういう事故があったりするんで、これだったら安心です。こちら中に入っているものとなります。ちょっとマグネットなんで難しいんですけど、これとこれマグネットが4つついてます。こういうやつね、ちょっとくっついちゃうんでこのままにしときます。こういう風にくっついちゃうんで、でこれがさっき iPhone につけたやつですね。でカメラにつけるタイプの方はこれでやっていただけたらいけます。デジカメとかね、一眼レフとかこれでつけれます。レシーバー、このレシーバーも面白くて、これね僕の子供なんですけども、自分の好きな壁紙にできるんですよ。だからこれ YouTuber の方とかだったらこれを胸につけたり使うので、自分のアイコン画像とかね、でこれでこの画面を表示しておくこともできます。こうやって壁紙を変えれるんで、好きなのに変えてください。これがずっと表示されます。
携帯のアプリとも連動できますんで、僕はその自分の好きな壁紙にするのは携帯のアプリで連動しました。でこちらでもこうやって手でね操作できます。こちら側からも操作できるのは便利ですね。そしたらね、今実際に iPhone に取り付けた状態でセッティングしてますので、今までの音とどう違うか、聞き比べていただけたらなと思います。でちょっとこれすいません、僕カメラが1個しかないんでお見せできないんですけど、今三脚に iPhone をつけて上に先ほどの、トランシーバー大元が乗っている状態で、これのメリットは先ほどのように波形が動いてるんで、ちゃんと撮れてるっていうのが目で確認できるのと、こういう風に僕のこれブランドアイコンなんですけど、これをちょっとおしゃれでこうやって表示させたいので全画面にしてるんですけど、ここにバーって今こんな状態だよっていうのを見せるようにもできます。なのでね、やっぱりね、僕他のマイクも持ってるんですけど、それはそういう表示がないので今撮れてるのかな撮れてないのかなっていうちょっと心配になって、で結局撮れてなかったっていうことも初め使いたての頃はそういう失敗もしてたので、そういうのでもこうやって見えるっていうのはすごい安心ですね。こちらのレシーバーの方の表示を変えてみました。ちょっと見にくいかな。時間とこれここにこの声のこの緑のやつね、ちゃんと撮れてるよっていうのが分かります。でここからこのワイヤレスマイクの面白い取り付け方、斬新というか今までなかったっていうのがどういうことかっていうのを紹介すると、この裏がねマグネットになってるんですね。でこういうやつ、これをつけて、でこういうとことかにつけれるんですね。でこの付け方でもいいんですけど、これだったらこうやって垂れ下がってしまったり、シャツとかだったらつけやすいと思うんですけど、ダラーンとなってる、別にこれでも問題ないんですけど、もう一個面白いのがこれがね、先ほど4つある言ってましたよね。っていうことはこれを服の中に入れてこうやってくっつけることができるんです。わかりますかね。でこれマイクが上向いてるので、この状態でこういう風にくっついてます。これはすごいいいんじゃないでしょうか。なので缶バッジみたいな感じでね、服にちょっとおしゃれでチラッと自分のロゴマークとかがたまに映るみたいな嬉しい面があります。で、僕がなぜワイヤレスマイクをおすすめするかと言いますと、いろんなパターンがあるんですけど、僕電気工事のチャンネルなので展示会に行ったりすることがあるんですよ。でいろんな人に、僕以外の方にもインタビューすることがあって、どうしてもね声がちっちゃい方とかもいるんですよ。でも初めて向こうは快くお答えしますよって言ってくれてる中で、ちょっと声ちっちゃいですねってちょっと言いづらい時があるんですね。せやし撮ってる時はなんとかなるやろうと思ってたんですけど、編集しだしたら本当に聞こえない、何言ってんやろみたいな。自分一人やったらね、自分の声が聞き取りにくかったらニュアンス的に多分こうやって言ってたんやろうなっていうのは分かるんですけど、例えば初めて会った人にインタビューした時ってゴニョゴニョゴニョって声がちっちゃかったらなんて喋ってるか予想することもできないんで、ちょっとテロップを入れれなかったりすることがあるんですけど、このマイクをね渡していただければ声がね、こんにちは、私は今すごいちっちゃい声で喋ったんですけど、ちゃんと撮れてると思うんです。なので編集する時も楽ですし、編集を誰かにお願いする場合でも、すごいやりやすくなったと編集者さんは言ってくれるはずです。あとは音質ですね。音質がめっちゃいいです。 iPhone の標準の音声も別に悪くはないんですけど、やっぱりねこれを使い出してから音声がもう見違えるように良くなったと視聴者さんの方から声をいただいてますんで、ぜひね使ってみてください。これが通常モードとノイズキャンセルモードっていうのがあるんですよ。ノイズキャンセルっていうのは、言ったらノイズですね。ウィーンとかワーンとかノイズ音などが多い時にそれをキャンセルできるっていう、それも僕もたまに使うんですけど、それは素晴らしくて、僕でしたら電気工事チャンネルなんで、電気の展示会とかに行ってその横で撮影をしないといけない。でもその横のドリルを回してる人もお仕事されてるんで、止めてくれとはよう言えないですし、僕は今までiPhone 一本でそんなんでも撮ってたんですけども、横がうるさすぎて動画にならないとか、そんなんもあったんです。あとはちょっと周りにいろんな人がいてて、その喋り声とかが入ってしまう。でそのね喋り声がまたただただ喋ってるだけだったらいいんですけど、あまりYouTube に流せないようなことを喋っている場合もあるじゃないですか。そんな時にね入ってしまって、そこだけってカットできないんで、一つの音声としてまとめられてしまうので、このマイクがあればその声だけ拾うんで、周りの声も
入ってはくるんですけど、ちょっと離れてたらもうこれには入ってこないんで、すごい便利です。で、ノイズキャンセルやってみます。見えますかでしょうか。ここに NR って書いてるんですけど、これを押すことで今ノイズキャンセルモードになりました。 NR って表示されてると思うんですね。普通にノイズがないところで撮るのであれば、今皆さん感じますかね。なんかちょっとこう変な音になっちゃってますよね。静かすぎるというか、僕も専門家じゃないので難しいんですけど、無理やりノイズをなくしてるんで、通常であればノイズキャンセルを使わない方が音質はいいんですけど、先ほどのように、これ掃除機なんですけど、ちょっと横でノイズキャンセル切りましょうか。横でドリルを回してる、これ掃除機回してみますね。こんな横でやっぱり撮影することもあると思うんですよ。今どうでしょうか。聞こえてますでしょうか。これが掃除機の音がかなり入ってて邪魔じゃないでしょうか。これをノイズキャンセルにしてみます。今ノイズキャンセルモードです。多少は音は入ると思うんですけど、今掃除機先ほどのように回ってます。だいぶマシじゃないでしょうか。もう僕が感動したのは、大阪のアウトドアパークというね、野外イベント、ちょっと工具メーカーが来てたので撮影したんですけど、その時って野外ライブとかがこうステージがあってやってるんですよ。いろんなアーティストが歌を歌っててもざわざわざわってしてる中でノイズキャンセルモードでやってたんですけど、もう見事に多少はねちょっと音入るんですけど、本当にクリアに撮れてまして、その動画のリンクも貼っときますので、ノイズキャンセルモードでこれ撮ってたんや。ちょっとあれか、どんだけうるさかったか分かれへんからちょっと分かんないかもしれないんですけど、すごいうるさい中でもちゃんと撮れたという、みんなが感動してました。ってことでYouTube を始められる方、始めて間もない方、もう長いことやってるけどずっと iPhone だけで頑張ってますっていう方、こちらに関しては3万8000円かな。まあまあな金額するんですけど、僕は十分元を取れたって言ったらあれなんですけど、お金としては返ってこないんで、でも動画の質としてはすごく良くなったし、そういう横でうるさいけど撮らなあかんっていう時になんとか頑張って撮るストレスとかを考えると、そういう意味では元を取れたと僕は思ってまして、1年半僕は節約というかケチケチしてマイクをなかなか買わなかったんですけど、導入してから本当に良くなったと。デメリットはちょっと充電するのがめんどくさいとか、持っていくのがめんどくさいとかデメリットはあるんですけど、ほんまに知れてるんで、充電も帰ってきたらポンとパソコンの横に挿すだけやし、これに関してはもう一気に、さっきマグネットでカチャってついてて一気に充電できるんで、今これ iPhone の線につないでるんでここまでしか伸びないんですけど、ここに挿すことでこいつをここに戻したら、本体、レシーバー全てが一気に充電できるんで、一つずつ充電する手間もないし、めっちゃ楽だと思います。ってことでサラモニックの、マイクのご紹介でした。僕が参考になったなと思う YouTuber さんの説明すごい良かったんで、僕の動画だけじゃわからなかった方、何個か関連動画載せときますので、そちらのより専門家のガジェットチャンネルの動画、もしねこれ見て気になって、こいつの説明だけじゃわからんかったわっていう方は、もっと専門的な動画も、出してる方見つけてますので、よかったらそちらの方の動画なども参考にしてみたり、こちらのメーカーのホームページも載せておきますので、そこでスペック詳細を見てもらったりして、検討してみてください。僕はすごいクリアな音質でおすすめです。一応デメリットも言っておきます。このデメリットは、僕がワイヤレスマイクを使って感じたデメリットは、人が多い時がちょっと難しいですね。今までこうやって iPhone でやってた時は5人とかで撮影してもまんべんなく集音マイクとして拾ってくれてたんですけど、これだとここの周辺の声をよく拾う代わりに、ちょっと遠くなったら拾わなくなるんで、5人とかで撮るときにね、5人おる間のこの辺に2個置くとかやってるんですけど、ちょっと端っこの人は大きい声で喋らないといけなかったり、だからどうなんでしょう、これが4個とかに増やせるんですかね。4個とかに増やせるんだったらいいんですけどね。だからちょっと撮影ジャンルによっては向き不向きがあるかもしれません。でも対談動画とかね、そんなんだったら全然いいかなと思います。だから外でも撮れるっていうのが大きいですね。今までは、今エアコンつけてるんですけど、エアコンの風の音が入るからエアコン寒くても切ったり、今でもなるべく風の音は入りたくないんで切ったりはしてるんですけど、どうしても切ってもらえないとこもあるじゃないですか。店の中とか、外とか、外の風の音とか、そんな時はすいません、さっきの風切り音の時にこれやってなかったですね。しかも僕ずっとノイズキャンセルで喋ってるから、ちょっと音質が悪かったかもしれないです。ノイズキャンセル今切りました。こういうね、モフっていうんですかねがあるので、これをここに装着できます。これをつけると余計さっきの掃除機の音も消えるかなと思います。じゃあノイズキャンセルモードに切り替えますね。ノイズキャンセルを切り替えた状態で掃除機つけます。マイクテストどうでしょうか。掃除機の音だいぶ消えたでしょうか。このモフ外してみましょうか。
モフを外して、掃除機つけてるバージョンです。ノイズキャンセルモードです。ついでなんでノイズリダクションなしモード。ノイズリダクションなしモードです。どうでしょうか。3つの音を見比べてみてください。はい。ってことでノイズリダクションモードとかいろいろ試しました。あとはね、ゲインとか音質ゲインとかステレオとかモノラルとかも調整できるみたいです。申し訳ないんですけど、僕はちょっとその辺が詳しくなくて、音質にすごいこだわってる方は、大事だと思うので、その辺もね緻密な設定ができるということで、音質にこだわってる方、そういうのもちょっと調べてみてください。僕はすいません、ちょっとわからないです。僕レベルの音質に詳しくない人はもうノイズリダクションなのかノイズリダクションじゃないのか、だけでもね全然違いがあるので、もっともっと求める方はね、先ほど関連動画ね僕春言ってたんで、そこでいろいろ語ってくれてますので、参考にしてみてください。もし参考になりましたら、またこういうガジェットの紹介とかもたまにやってます。ぜひ登録してもらえたら嬉しいです。電気屋 YouTuber でした。普段は電気工事の配信をしてます。よろしくお願いします。とりあえず面白くしたいです、電気屋を。